ね、アイテムね、ありがとうございます。さっき起きたのよ皆さん、さっき起きたのよって、ほんとなんかもう最近よく寝るわねえ、もう、あ、こんばんは、寝てたわよもうずっとね、さっき起きたわ、ほんと、あ、ありがとうございます。匿名さんね、ありがとう。あ、ポーチありがとうございます。皆さん。あ、まえちゃんありがとう。バブルリングありがとうございます。こんばんは。こんばんは。ありがとうございます。ありがとう。ぐっすり眠れるっていい？そのなんちゅうの、こう、今日外出ね、してたでしょ？暑いとか思ってさ。帰ってくるでしょ、でクーラー切ったところであーんと思ってゴロンっていう風にしてるとなんか気持ちいいわね、ほんと、あ、めいちゃんありがとうございます、ありがとうございます、ねえ、あー幸せって思うよね、ほんとねえ、そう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 、ちょっとそんな感じ、あ、匿名さんありがとうございます、スイカありがとうございます、ちょっとあのお昼ほら舞台ね、ちょっとほらね、あの龍騎さんと待ち合わせしてほら一緒にね、ちょっとほらあのお世話になった方のちょっと舞台ね、あの見に行ってきたのよ皆さん、あ、海ちゃんありがとうございます、パパンパンパンパパパンパンパンパパパンパンパン、どやさどやさどやさ、ありがとうございます、ありがとうございますね、ちょっと舞台の方にねやってく、今日日曜日だよね、ほんとね、なんかもう昨日もそうだけどさ、相変わらずなんかもうちょっと少ないわね、ほんと土日は少ないのよ、ほんとね、金土なんかもう最近ずっと少ないよね、やっぱ夏休みの影響かな、やっぱこれって、あ、ラブドリンクありがとうございます、なんだろうね一体ね、夏休みにこれ入ってるかな、なんかガクッとなんか減ったよね、オリンピックもなんか重なったりとかしてねえ、夏休みとなんかオリンピックみたいな感じ、これってもしかしてなんかそういう感じよね、なんかちょっと人が減ってるよね、全体的になんかちょっとガクッとなんか、ね、荒れてるところは変わらないじゃん、あ、どこかの枠でも少ないって言ってた気がする、あ、そう、ね、少ないわね、もうほんとどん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 減ってきて減ってきて、ほんと補うのがまた大変よね、ほんと、そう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 、ね、あ、全体的に減ってるってこと、そうねえ、なんか寂しいわね、ほんとねえ、いや特になんかふわっち少なくなったと思わない、いやなんかね、ツイキャスとか別にそんな言うてさ、なんか変わらないと思うんだけど、ふわっち減ったよね、どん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 減ってってない、ほんと気のせいかしら、あ、そうそう、おすすめ規制だし、私の配信そうだよね、ほんとどこに行ったんだろうって、もうなんかもうあれじゃない、
毎日毎日なんかさ、ね、わかる、さっきのコメントじゃないけどさ、家臣くんが生活保護よとか、なんかそういう風な話ばっかりでね、ほんと身内の話ばっかりやってるからさ、もううんざりしたんじゃない、みんな。もうね、やってられないわみたいな、もうほんとそうね、うん、もう疲れるんじゃない、毎日ね、連日連夜ね、うん、そんなんばっかじゃん、ずっと毎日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 、ほんと誰かとなんかこうね、コラボしてはね、そんなことばっかりやってさ、ほんとでしょ。で結局私は見つけてもらえず、結局消えていくっていうパターンよ、わかるね、おすすめにも上がらないから、私のことね、ほんと、あ、見ててなんだこんなやつらばっかりみたいなね、ええー、何これみたいな。ねえ、揉め事ばっかじゃんみたいな。うん、企画力あるっていうかさ、なんか配信して私はなんかこう頑張ってますとか言うけどさ、どこ頑張ってんのって感じしない？本当。配信中毒者って感じよね、本当。ただなんかちょっと配信ずっと回してますっていう風なさ、なんか、そういう人結構多くない？なんか。って言っちゃ、あんたが言うなよって感じだけど、ね、私もちょっと、ね、うん、いや、でも、私は結構ほら、毎日やってんじゃん。ね、その企画を考えてやってるけどさ、ね、マンネリの企画だけどね。うん、あ、梅ママちゃんありがとうございます。そう、うん、ね。もうなんかもう、そういう感じしない？なんか。あ、匿名さんありがとうございます。ありがとう。あらま。あらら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 。海でワクワクデートありがとう。なにこれ。あら、梅ママちゃんありがとうございます。すごいね、今のやつ。何よ。ちょっと、ありがとうございます。嬉しいわ、ほんと。ありがとうございます。ちょっとありがとうございます。なんかすごいのもらったね。ほんと。ありがとうございます。いやいやいや。じゃない？なんか、ねえ。そんな言ってさ、ねえ、胸を誇るような、なんかそういう風な配信してんのって感じよね。ぐちぐち言ってちょっと申し訳ないけどさ、ほんとねえ、うん、ほんとろくな配信者いないわ、ふわっちでねえ、ろくな配信者、うん、ねえ、うん、そう、何かをネタにしてね、ほんとでしょ、しょうもない、ほんと家臣くんが生活保護なんかだから何なのって感じよな、って感じよ、そう、うん、ねえ、ベリーパーくん、何今日、何外配信で絡まれてたので、殴られたの、大丈夫なの、ベリーパーくんって、そうなの、絡まれてる、まあ暑いからもうイライラするよね、確かに、うん、わかる気がするわ、なんかちょっと暑いしイライラするしみたいな、ベリーパーくん大丈夫なの、ほんと、そう、アリアトツ待ちしててってこと、あ、何それ、うん、29号さん、なんで、うん、ねえ、頭のおかしい人に絡まれてたの、あ、そう、あなた見ていたの、あ、こんばんは、あ、そう、あ、タイトル、うーん、え、大丈夫なの、殴られて、どうなったの、うん、ねえ、え？もうさ、もうなんかどうなったのって言ってもさ、答えてくれないよね、ほんと、うん？統合失調症の人に絡まれたって言ってた？あ、そう。え、なんで絡まれるの？急にってこと？怖いわね。あ、今日誕生日なんだ、ペリパック。あら、ほんと？あ、今日お誕生日なの？お誕生日に絡まれたの？あらららららら、そうなんだ。あら、ペリッパーくん、誕生日だったの、今日。なんかあげないとね、お誕生日にね、ほんと。あ、そう。
あ、いきなり俺を映すんじゃねえよっていう風に言われてってこと。ああ、でもね、携帯電話ね、こう持って三脚持ってるとさ、やっぱちょっと自分のこと映されてるかもしれないっていう風に思う人結構いるよ。外配信とかしてるとね、いるわ、結構。いるいる。ほんと、私もだって昨日さ、外配信ね、してたけどさ、まあ、あんたわかる、あのガールズバーのさ、いるじゃん、キャッチのなんか女、わかる、ほんと、混乱してさ、わかる、こうやって、もうあからさまにこうやってんだよ。あ、これ私の DVD よ、絶賛発売中よ。そうそう、こうやってしてんだよ、こうやって、わかる、あれって、あれ何言ったい、ほんとねえ、あれ何なの一体。あ、こんばんは。おー、ねえ、もうすっごいのよ、私を映さないでくださいみたいな、もうほんとこんな感じ、ずっと、うん、でっかいなんかあるじゃん、うん、ねえ、あのほら札のやつ、プレート、うん、こうやって隠してる、うん、ねえ、自分映されてると思ってんだよね、映してないんだけどまあでも映してるっていう風にまあ思われるよね、やっぱね、携帯電話こう持ってるとね、うん、隠すような仕事、そうなのよ、だ結局外にさ立ってるってことはね、結局そういう風なことにも遭遇するっていう風なさことよね、結局ね、そんななんか顔こう隠してずっとさやってるけどさ、本当、うん、ねえ、見慣れるんだかな、うん、そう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 、うん、そうよ、映すかって感じよね、うん、あんたなんかねえ、うん、え、じゃあペリッパーくん大丈夫かな、 LINE しとこっか、ペリッパーくんね、ちょっと、うわ、気の毒、お誕生日にね殴られるなんて、ほんと。まあ、でも忘れないわね、今日は。ねえ、今日のことは忘れないわね、ほんと。うん、ある意味ね、ちょっと、今日の日を。そうそう、ほんと。ねえ。そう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 。暑いからね、皆さん、ほんと。ねえ。イライラしてるよね、みんなね。外でも暑いし、もう暑いのよ、とにかくもう、ほんと。ペリッパー気持ち悪い、あんた気持ち悪いわ、ほんと、うん、怪我はなかったのかしら、それなのよ、今見たら配信してないから大丈夫かなと思って、うん、ねえ、大丈夫かしら、ほんと、うん、そうそう、あ、警察まで来て大変そうだったんだ、ひーちゃんも絡まれないようにねって、はいはい、わかりました、ほんとね、ありがとう、うん、どうもありがとう、ほんとね、うん、たぬき29号さん、どうもありがとうね、ほんと、わざわざね、言っていただいて、うん、ね、わざわざ心配ね、してくれてるのね、ほんと、でもね、絡まれないようにっていうかね、ほんと、ね、まあ、そんなの、ね、うん、わかんないよ、うん、ね、気をつけてもね、絡まれるときは絡まれるからね、ほんと、うん、あ、こんばんは、何ペリッパいい子、ひーちゃんに優しいし、あ、そう、私に優しいからいい子なのじゃあ私に優しくないといい子じゃないの、うん、大ちゃん元気にしてるかしら、誰、大ちゃんって、うん、そうそうそう、どこの大ちゃんよ、ほんと、ああ、ゆきちゃんがね、昨日好きな大ちゃんね、な、昨日ね、皆さん、私ほらツイッター見てくれた、あのハニトーのやつ写真撮ってるじゃん、あれパセラっていうカラオケのさ、あのところで出してるハニトーっていうのがまあ定番なんだけど、あそこね、そこに中に入っていこうと思ったんだけど、中に入ろうと思ったら外になんかこう立ってる男性がいたのよ、キャッチみたいな男性がいて、それが大ちゃんって言ってね44歳かしら、うん、ね、立ってるのよ、ずっと暑い中ずっと立ってるんだよね、そうそう、なんかね、右乳首みたいな顔してる顔が、うん、ね、右乳首みたい、うん、顔立ちがね、でもそんな不細工じゃないのよ、かっこいいよね、見た人いる昨日、うん、そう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 、ちょっとね、かっこよくてね、うん、
いや終わってないのよ。昨日結局4時まで続いたのよ。おごってんな許せねえ本当。自分で取ってくれ本当。そう4時までねやってて本当。で笑ったら可愛いのよくしゃってしてて。ねえ。で私もそんななんかこうハニトーさ全部食えないじゃん、糖尿持ってるし。あれ全部食ってないの皆さん。ちょっと少し上つまんだぐらいで食べて。あともういらないと思ったんだけど、またみんなうるさいのよ、ほんと。もったいないわとか言って。そんなもの残してもったいないと思いませんかとか言ってさ、またうるさいのよ、ほんと。ブチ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 、ほんと。ねえ。そんなの。またもったいないおばさんが出てくるわけよ、ほんと。夜中にほんと。寝ろやと思って、ほんと。デパスいっぱい飲んだよ、ほんと。そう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 。すごいのよ、もうブチブチブチ。もったいないそんなのって言って。それで、まあ、食べれないし、その言った大ちゃんだっけ、あ、匿名さんありがとうございます。あ、ありがとう。パパンパンパンパパパンパンパンパパパンパンパン、どやさどやさどやさ、ありがとう。いっぱい飲んで。そうね、お薬飲めたねよ。そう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 。ねえ、ああいうゼリータイプのやつって昔なかったよね。お薬飲めたねみたいなやつ、あのゼリーのやつ、ああいうの子供のな時なんか欲しかったね、ああいうのね。なんかこうゼリーに混ぜてこうね、わかる？いやあんまなかったよね、ああいうのね。そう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 。ね、あ、こんばんは。それは別にどうでもいいんだけど、そう、オブラートはあったけどね。まあ、とりあえず、まあ、それは置いといて、その、大ちゃんが、ね、まあ、その、言ったら、食べるって言ったのよ。暑いでしょみたいな。ね、中に入ってパン食べないって言って。言ったら食べるって言うのよ。あのね、カラオケしなくても、あの、カウンターのところにさ、またなんか、その、なんていうの、なんていうのかな、その座るところがあるのよ皆さん。ボックスみたいな、なんかね、机とか椅子があるところがあって、なんかそこでも飲食できるらしいのよ、カラオケしなくてもね。そう、いや、あのね、飲食だけするなんかところみたいな。そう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 。ね、だからもうすぐなのよ大ちゃんところまで。で大ちゃん呼んでね、食べるって言ったら食べるって言うのよ。で全部大体もうね、パパパパパパっていう風に食べてくれてさ、大ちゃんがね、そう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 、ねえ、あらーと思って。ねえ、いい人だったよね大ちゃんね、ほんと。そう、いっぱい食べてくれて、ねえ、私のね食べかけをね、いっぱい食べてくれたのよ。ねえ、そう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 、ね、優しい大ちゃん、はいはい、そうね、よかったわね、ゆきちゃんね、ほんと。ね、そうよ、ほんと。まあそういうことがあったって話よ皆さんね、ほんと。で、私何の話をしたっけ。ほんとね、私何の話をしたっけ。なんかちょっとよくわかんないわね、ほんと。脱線しちゃって。そうそうそう、ほんと。あ、ちょっとあの皆さん、ちょっとあのナイス押しといて、ナイス、ちょっとね、ナイス。ね、あともう日曜日だから皆さん、もうほんとさ、ね、今いるメンバーたちはいいけどさ、ほんとね、もうみんなもう外出しちゃってさ、ほんとね、今もういるメンバーしかいないから、ほんと。ちょっと押してくれてる？コメント。あ、コメントじゃないわ。ナイス押してくれてる？ほんと。ねえ、押しといて。ほんと。今帰ってきた？なんで？どっか遊びに行ってたの？ほんと。そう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 。ねえ、まだ遊び、ねえ、遊びほっつ、ねえ、遊んでんのよ。ほっつき歩いて。ほんと。そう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 。ねえ、でしょ？そう。寂しいとか言ってね、寂しい、もうお別れなんて寂しいみたいなさ、ほんとどうせやってんでしょ、どうせ、いっちゃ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 、ほんとね、ほんとに。
そうよ、また明日会えるじゃん、 また来週会えるじゃないかみたいなね、本当本当また会えるって言った。そうよってね、ほんとやってんのよ、ほんとどうせねえ、ほんとよ、そうそうそう、明日をなくしてやろうか、ほんと来週を、そう、ほんとねえ、来週をなくしてやろうかしら、ほんとほんとねえ、うん、で何の話を言った、ペリッパー君殴られたっていう話は終わったわよね。ね、ペリッパー君殴られましたって話は終わって、その前の話何だっけ、まあ別になんかどうでもいいんだよね結局ね、話もう話をすり替えないで、ほんとほんとすぐなんかさ話をすり替えるするよね、ほんとねえ、うん、そうそうそう、ほんとにちょっとコロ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 とねえ、あ、人が少ないわねっていう風な話だったのね。あ、そうそうそうね、うん、ねえ、え、ペリッパー君大丈夫かしら、ちょ、ペリッパー君ちょ聞いてみようかな、大丈夫って。あ、でもいいかね、そっとしとこ、うん、そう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 ね、そっとしとこ、ほんとね、うん、でだってカッシン君が生活保護だって、別にどうでもいいわカッシン君がね生活保護なんて、うん、でもさカッシン君って車持ってるよね、車、あれ車って生活保護の人持っててもいいの？じゃあ、あ、持っててもいいのか、うん、ねえ、あ、持ってってもいいのか、うん、お腹す、食べろやな、勝手に、ほんとねえ、持てないと思ってたね、ほんと。そのくせ今旅行中なんだ、中村くんとね、今なんかね、まゆちゃんとカシンくんとなんか誰かわかんない人となんか4人でなんか旅行行ってるわね、なんか。そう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 、うん、あれね、ほんとチラッと見たけどさ、ほんと、うん、あ、居候の名義にしてるんだ、家臣君、あ、違う人の名義にしてるってこと、あ、そうやってくぐり抜けてるってこと、え、でもそれバレたらやばくない、だって、うん、もう打ち切りだよね生活保護ね、そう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 、うん、収入報告、あ、ふわちの稼いだお金とかも全部あれだよね、言わないとね、ほんと、え、それバレてないんだ、うん、ねえ、あそこ仲いいか悪いか分かんない、誰が、うん、別にどうでもいいわよ、別にね、家臣君と別に中村君が別に悪いが別にね、よかろうが別に全然全く私には関係ないわよ、うん、うん、それで保護もらってるのに家賃も払わせてるの、あ、どういうこと、うん、そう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 、うん、え、本当に保護もらってんのかしら、またなんか嘘じゃないの、またそれ、あの人嘘つきだからでしょ、また沸かせるためになんかその生活保護受けてるとか言ってさ、本当は違いましたとかっていう風にさまた言うんじゃないの、あの人また、うん、ね、あ、ナガトさんありがとうございますね、またネタを作ってる可能性があるよね、私もそう思うわ、うん、ねえ、相沢さんって手は叩かれて歌詞は叩かれないのかって知らないわよそんなの、ほんとそうね、うん、車の名義貸してもらってる人に家賃を出してもらってるんだ、あ、そう、へえ、そうなの、じゃあ何、じゃあ仕事もしてなかったのね、結局仕事してますとか言ってたけどさ、ねえ、うん、あ、仕事、え、仕事も何、じゃあ結局、え、生活保護ももらってて、配信も、配信のそういう風なアイテムもらっててってこと、で仕事もなんかそういう風な単発系の仕事はしてるけど、そういう風なやつも申告せずにこうもらってたってことなのかしら、あら、そうなの、うん、ねえ、なるほどね、うん、な、そういう系かしら、うん、まあでもいいんじゃない、皆さんね、保護が、もし保護だったらね、お金返してくださいって言われたら返せばいいんだしねえ、もう打ち切りだと思うけど生活保護ね、もう、そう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 、うん、生活保護の人が何、配信で投げてもらうのっていいのかしら、でも良くないだろうね、どう考えてもね、うん、私トゥルピンから聞いたけど、なんか2万円以下だったらいいみたいよ、
ね、2万以下だったら、なんかその、稼いでもいいんだって。いいね、ありがとうございます。そうそう。2万円になってくると、なんか、その分、超えた分を返してほしいみたいな感じみたいよ。そうそうそう。いや、仕事できる時点でっていうか、そんな言ったって内職とかあるじゃん。その言ったら、いや、保護っていうのはね、言ったら、まあ、その言った一定の最低限のあれじゃないの。ね、支援でしょ？言ったら、最後の砦じゃないけどさ、生活保護って。ね。って言ったら、まあ、仕事は言ったら、まあ、週に1回とか、ちょっとまあ、自立のために、こう、なんかわかる、内職するとかなんかあるじゃないの。ね。で、そこで働いて、まあ、言ったらさ、足りない部分を生活保護とかさ、いるよ、そういう人はね。そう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 。わかるよね。あ、風船ありがとうございます。働けない理由ってあるの？何が？生活保護の人に？いやいや、ほんと。ねえ。いや、それいろんな理由があるでしょ、だって。ねえ。精神的な理由とかね、ほんと。そうそう、ほんと。ねえ。そんな何、私わからないわ、そんなあなた。ソーシャルワーカーでも何でもないし、そんなあなた。カシン君、そうやって言えや、ほんと、クソババ。ほんと。カシン君が働けない理由があるんかっていうふうに書けや、ほんと。ほんとよ。わかりづらいわ、ほんと。そう、カシン君がね、働けない理由がね、なるほどね。なんかあるからじゃないの、きっと。ね、精神的ななんかそういう風な病気を持ってるんじゃない。風船ありがとうございます。何でこう通したのかわからないから、でもまだわからないって、本当かどうかわかんないのよ。嘘かもしれないし本当かもしれないのよ。それをなんかこうあれでしょ、なんか調べるの誰かが。そうね。あ、みちゅんさんありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。バブバブ、ありがとうございます。ねえ。そうなんだ。生活保護ね、ほんと。生後ネタに食っていける配信サイトはふわっちぐらい？そんなことないだって。ね、生活保護、ニコ生とかも結構いるよ。そういう生活保護の人もね、配信やってる人いるからね。そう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 。ね。まあでももう、カシン君ね。ね。そうそうそう。な、別に彼が別にどうしようが別に関係ないけど、あ、車持ってるんだなっていう風な感じだっただけよ。あ、車持っててなんか生活保護って受けられたっけなっていう風な話をちょっとね、ね、しただけの話で、別にどうでもいいです。彼が別にどうなろうが。ねえ。働いてないから暇だから配信とかしてるんでしょ？何が。わかんない。その、リハビリで、配信してる人もいるんじゃない？ちょっと。そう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 。もうね、そうそう、本当。じゃあいろんな事情があるんだから皆さん。ねえ、その働いてないし暇だからとかってそういうふうなこと言わない。本当。そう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 。ねえ、でしょ。あ、こんばんは。ちょっと、そういろんな事情があるんだから皆さん。そうでしょ。ねえ。そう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 。いや、本当に。ねえ。いや、暇だからとかって言わないの。そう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 。あ、こんばんは。ねえ。いや、治療されてる方もいるんだから、働きたくても働けないっていう風な人もいるのよ、皆さん、本当に。そうそう。私がそうだったからね。わかるのよ、一番気持ちが。ねえ。やっぱね、ほんとね、すごい鬱の人っていうのはね、やっぱ働けない。そうそう。配信簡単じゃないしね、ほんと。ね、稼げるかどうかなんてわからないじゃん。
そうそう、解放さん別にいいじゃん、解放さんは。なんか冷たがるね、みんな。なんかすごく、なんかそういう風なさ、生活保護とかなんかそういう風な人とかに結構すっごい冷めようっていう風、タヌキ結構多くない？冷たろ冷たろっていう風なさ、なんで？そうと、ねえ、すっごいなんかこう、あれ、なんかすっごいなんか出てくるわね、なんか。ほんと。歪んだ正義感みたいな。出てくるわ、なんかね、ほんと。いいじゃない、別にそんなあなたの、ことでもないんだから、ほんと。そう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 。ねえ。そう、自分の生活なんかに関係ないんだからな。もう自分の生活だけしっかりしとけばいいでしょうよ。ね、許せないわ、みたいな、なんかそういうのさ。ねえ。そう、よそはよそなんですよ。なんかもうすぐなんか生活を受けてるなんか配信者見つけたら、もうなんかもうすっごいじゃない、なんか。なんだと思ってるんだとかっていう風に出てくるでしょ、ほんと。あれ何なのかしら、一体。ほっとけばいいのにと思って。ね、食いつくよね、なんかものすごく。あ、めいちゃんありがとうございます。ね、そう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 。そういう意味ってあんのかしら。必要な人に渡ってほしいの？保護がってこと？ねえ。青やっていう人がもううるせえんだよ。3週間風呂いらねえや、別にそういう情報、別に。ほんと。ねえ。どうでもいいわ。ほんと。ねえ。私は1週間とかあるから大丈夫よ。あ、税金ね、食いやがってとかってそういうこと？ねえ。そういう人ほど納めてないのよ、税金ね。ねえ。でしょ？私の税金でなんか食い上がってとか言ってさ、ほんと。ねえ。ろくに多分税金も納めてないわよ、絶対。そんなの。ねえ、ブチブチ言ってる人って大体ね、ほんと。ねえ、かもしれないしね。いや、ほんと。そうそうそう、そうだよ、皆さん。だって皆さんだってもしかしたら生活を受ける可能性だってあるからね、ほんと。そうよ、皆さん。明日は我が身だからね、ほんと。そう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 、そうだよ、皆さん。そうそう、絶対今後ないですっていう風に。そうそう、全員が不正してるわけでもないからね、本当に。そうそうそう、ね、イコール悪いっていう風ななんかイメージを持ってる人多いけどね、本当。いや、本当に働けなくて本当にもらってる人っているから。そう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 、ねえ、だそういう風な配信してる人がなんか悪目立ちしてるだけでしょ。ねえ。だから配信もやってて、お金をもらってってことでしょ。ねえ。そっからさらになんかこう、ねえ、政府までもらってるっていう風なものがなんか許せないだけでしょ。だから、ねえ。そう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 。政府より働いた方がお金があるでしょ、と。まあそうね。確かにね。そうそう、隠す、そうね、隠すから余計そうだよね。後でだからバレるからでしょ、きっと。そうそう。まあでもね、私介護時代ね、15万しかなかったのよ、給料。当時ね。だ、15万しかなかったから、言ったらなかなか病院行きたくても病院行けなかったのよ。ね、そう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 。だ、医療費とかなんかそういうものをやっぱ合わせると、逆に生活保護の方が逆にいいっていう風なものの、なんかその捉え方をしてる人もやっぱいるよ、中にはね。そうそうそう。やっぱやっぱ医療費はやっぱかからないわけだから、結局ね。そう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 。ね。
介護安いのよ、給料ね、ほんと。ほんと。もう信じられないわね、ほんと。よく私生きてたわと思って、あの時。そうそう、もう全く、ね、食べるもんなかったもん、私、ほんと、当時。そうそう。でもケースワーカーの人がアポなしでいきなり家庭訪問とかあるとかないとか、あ、電話あるらしいよ。ね、だって行ってもいなかったらあれじゃん、あの、こ、何月何日に行きますっていうふうに連絡はあるんじゃない、きっとね。あとなんか調査もするしね、調査、怪しいところは結構ほら調査が流行ったりとかするからね。あの見張りみたいなやつ、ええー、めん、手作りおにぎりもうるさいね、もういいよ、もうあなたもうほんとさっきからもううるさい、3週間お風呂入っていませんとか、なんかもうほんと、そうそうそう、うるさいね、もうさっきからずっと、もう人のこと別にどうでもいいわ、ほんとねえ、なんでそういうこと言ってくんの、ほんと、毎回毎回。あ、RS ちゃんありがとうございます。ハートのミラクルリングありがとう。すごい、なにこれ、あら、やだ、5000点すごい、ちょっとあなた。あら、やだ、ありがとうございます。ありがとうございます。もうどうでもいいわよ、ほんと。ねえ。そんなの。そうそう。A 面はいいの、もう頑張ってるから、ほんと。そうそう。なんかさ、もうほんと、その話何なの一体。よその話を持ってくるけどさ、ほんとに、どうやって広げろって言うのよ。おにぎり食べてますっていう風に言ってさ、ほんと。でしょ？おにぎりの具は 何かしらとかな、そういう風に広げればいいってこと？どこのおにぎりが一番美味しいかしらとか、そういう風な話をしろってことなのこれって。ほんと。ねえ。本当だよね、無茶ぶりだよね、本当。やめてくれない、本当、何でもかんでもね、答えてくれると思ってさ、本当ね、疲れるのよ、本当。そう、私自律神経乱れてるの今、もう本当ね、そうそう、タヌキのせいよこれ。ね、タヌキのせい、本当、こんな自律神経乱れてるのは本当全部ね、一部のタヌキのせいよこれ、本当に。ねえ、かわいそう。瞑想してゆきちゃん、分かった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 ね、妄想ね、分かった分かった、ね、分かった分かった、ゆきちゃん分かった、もう寝なさい、こんな時間9時よ、ね、おやすみゆきちゃん、バイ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 、おやすみなさい、目を閉じてね、ゆきちゃんもね、ゆきちゃんも夢の中に行きましょうね、ね、はい、おやすみ、バイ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 、夏休み取れないのきつい、私、まあでもほらね、毎日だもんね、いつもこの時期はそうよ、だいたい、ね、親にも会えないからね、ほんと皆さん、親が来るけどね、ほんと、そう、なかなか親にも会えないっていうね、ちょっと、あ、こんばんは、まあ、しゃあないわよ皆さんね、あ、私今日舞台行ったのよ、舞台すっごい舞台良くてね、ほんと、何人ぐらいかな、全部でなんか15、6人ぐらいしか入らないような舞台ってあるじゃない、狭いところなんだけど、でもすっごい、なんていうの、あの、見させてもらったんだけどさ、いやーすごかった、皆さん、さすがなんかね、その舞台で本当になんかこうガチでやってきた人なんだなって感じの舞台だった、皆さん、もう本当、もうさ、泣けるのね、やっぱ女優さんって。ねえ、女優さんって泣けるのよ皆さん、マジで、そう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 、ねえ、わかる皆さん、そのママーズさんっているじゃん、あの人魚のやつ、
そこのなんかこう代表さんの代表の方の舞台見に行ったんだけど、そのなんかそのやっぱ詳しく調べてみるとね、その今回見た舞台って昔舞台ね、その舞台も昔やったことがあるみたいで、ニューヨークでなんかそういう風な公演もしたことがあるってね聞いてさ、わすごいわみたいな、わかるの、そうそう、あちこちでもやってるんだみたいな、ね言ってたの、そうやって、ねすごいと思って、しかももうね、もう目をね、わかる、もうクーっていう風に目がね潤んでるわけよ。でボロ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 っていう風に泣くわけよ。うわすごいと思って、この人みたいな、わかる、もうナイフを持って、わかる、もうねボロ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 って泣いてるわけよ。うわすごいわみたいな、わかる、そこまで泣け、いやそこまで感情入っていかないじゃん皆さん、やっぱそこまでね、私絶対こうだもん、こう私泣けるのよ、私も。で、わかる？ちょっと。ちょっとあくびね、わかる？しながらちょっと、ね。じゃあ、あんな泣けないよね。ほんと、すごいわと思って。わかる？いや、すげえわと思って、ほんと。ね、感動しちゃった。ほんと。そうそうそう、うんね、なんか龍騎さんはなんかあんまりよくわからなかったらしいけど、なんか龍騎さんなんかそういうなんていうのかな、どちらかというとシリアスよりかコミカルの方が好きみたい、なんかちょっと面白い系がいいみたいで、私は結構ね好きなのよ、あシリアスな感じのなんかその舞台っていうのは、そういう演出みたいなやつ結構好きなんだけど、ね、まあちょっと感動しちゃったわ皆さん。お金を出す価値があった舞台だった、皆さん。私もなんか舞台出たいわ、ほんと皆さん。ねえ、私も舞台やりたいと思っちゃったけど、でもね、皆さん、ねえ、ちょっと、いや、私声通るじゃない。いや、声通るから私舞台向いてると思うのよね。ただね、皆さん、その、いや、お誘いっていうかさ、自分からこれ行くの？こういうのって舞台っていうのは。ねえ。どこでどうやってどうすればいいのかよくわかんないね、私。わかる？じゃあ舞台ってね、皆さん。コネクションがないもん、私。コネクションが。オーディション受けるの？舞台って。あ、そういうこと？ねえ。あ、そう。なんかちょっと、ねえ。あ、劇団に入ればいいのか。どっかの劇団に。あ、そう。まあでもね、皆さん、劇団に入ってもね、私、ほら、夜配信してるからさ、なかなかね、ほんと夜の練習とかも行けないもんね。結構。いや、みんな仕事終わって、なんかその舞台の練習するんでしょ？稽古とか。そうそう、私、ほら、夜配信あるからさ、なかなか行けれない、参加できないしね、結局。ねえ、そうでしょ、また迷惑かかっちゃう。ねえ、いや土日だったらいいけどね、日中とかだったらね、いいけどね、ほんと。そうそう、またなんかそういう風なお話があったらね、またぜひやりたいなと思うよね、ほんと。私の次なる野望、次なる野望は次コマーシャルとかね、どう？コマーシャル。ねえ、コマーシャル。わかる？こうわかる？この午後の紅茶とかね、わかる？そうそうそう。ビリビリンダバンダバンズ。ビリビリンダバンダバン。ダランダランバランバランビリンバランバランバランビリンバランバランバランみたいな、わかる？あーみたいな。ね、喉越しそうかいてとっても美味しいって言ってわかる？ね。午後の紅茶、美味しいぶどう、カルレモンみたいな。ねえ、今ならこれ当たりますみたいな。ねえ、ちょっと。ねえ、
そうだよね、ほんと。誰もそんな39のね、わかるおっさんのさ、やつを使いたいとか思わないよね。そうよね。うん、舞台もそうよね。何でもそうよ。ほんと、雑誌もそうだしね、ほんと。誰も使いたいから、なやねんね。そうよね、もう。滑舌も悪いし。ほんと。いいのよ。どうせなんかあれでしょ、なんか TikToker かなんかのあれでしょ、ほんと。わけのわかんない、なんかほんと。そこら辺にでもなんかいるの、なんかその女を使ってなんかあれでしょ、ほんと。ねえ、ピーハラピーハラやってればいいんでしょ、どうせ。そうそうそう。ね、実力も大してないようなね、わかるの、そんな。ねえ、ピーハラピーハラやっとけばいいわ、ほんと。そうそう。ね、若くて可愛くてね、ほんと。スタイルいいような、なんかそういう風なやつらを使っとけばいいわ、どうせ。うん。そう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 。でしょ、うん。ねえ、つまんないの。ああ、つまんない。ねえ、つまんないですね、ほんと。パチンコの営業全然連絡ないわ。ほんと。ねえ。なんかさ、雑誌もね、ほんと、私さ、あのゴールドジャパンとかっていう雑誌、あ、雑誌じゃないわ、なんかそのデブのさ専門のなんかあの服屋さんのあったの、モデル募集してるって言って、あたそれもやりたくてね、皆さんね、モデルだよ皆さん、うん、ね、まあの、まあ、言ったら、まあ、女性用なんだけどね、でもなんか私もやりたいと思ってやってみたら、申し訳ないですけどね、まあ言ったら LGBT の方をお断りしますっていう風に言われたんだから、って言って、そうなんだって言ってね、うん、女性の方のみあのね応募ができるんですみたいな、うん、差別でも仕方ないもんね、うん、やっぱ女性っていう風にね決めてるからね、仕方ないよね。でもさ、大きい女性の服ってさ、私たちみたいなジェンダーとかでもすっごいなんかさ活用させてもらってるわけよ。ね。だから逆にそういう風なさ、あの人たちにもそういう風なこう、わかる？いや女性でもわかる、ジェンダーでも誰でも着れるような服ですっていう風なオールジャンルの方がなんかね。良かったりもするけどね、うん、どう思う？ちょっと、そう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 、うん、だと思うんだけどね、本当。でも断られちゃった、うん、ねえ、わかる皆さん、世知辛い世の中よね、本当。あー、世知辛いわ本当。誰か私を慰めてちょうだい。誰か私を慰めてちょうだい。うん、そうそう。何？ジェンダーの服も少しずつ増えてるな、増えてるね。あの私ね、一つ思うんだけど、やっぱね、ブラジャーとかね、やっぱりこうつけるじゃないのね。でブラジャーつけるんだけど、あのセットアップのそういう風なパンツあるじゃない、あのパンツでも結構さ、私みたいなチンチンでかい人はさ、結構ものすごくさ、収納できないのよ。やっぱりそういうところもう少しちょっと考えてほしいわね。そういうの作ってほしい。なんか本当収納できる、なんか本当に、うん、ね、そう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 、うん。いつも服はどこで買ってるの？シーンとかで買ってる。まさかあなたシーンでさ、まさかあなたその下着の中でなんかその発がん性物質みたいな、なんかなんか500倍かなんかのなんかその発がん性物質がなんか検出されましたって、どういうことって思ったもん私。それをなんか身につけたらなんかいずれ膀胱がんになる可能性がありますってさ、って膀胱がんって言って、そんな、なるのみたいな、そんなことねえ。ちょっと私ほら水着着てるからさ、あの水着ってシーンなのよ、ほんと。いや、洗ってもなんかそれは無理だって聞いたよ。洗っても全然落ちないって聞いたんだけど、その何がエビデンスよ、あなた、ほんと。何があんだ、エビデンスよ、ほんと。根拠でしょ、ほんと。根拠って言いなさい、根拠って。
ほんと。何があんた、医療用語使ってね、エビデンス。エビデンスってあるのってあんた。ねえ。一時なんか、ニズニャンがね、言ってた。エビデンス、エビデンス、エビデンスって。そうそう、アホみたいに、エビデンス、エビデンス、エビデンスって言って。ほんと。ねえ。いつ覚え、なんか、覚えたての、なんかその、ねえ。ね、ボキャブラリーか分かんないけど。そうそう。確実なのかって、横文字で、横文字、ただ、あんた横文字使いたいだけでしょ、あんた、ほんと。根拠って、みんな分からないやでしょ、エビデンスって言ったって、ほんと。みんなに分かりやすくコメント打ちなさいよ、ほんと。ねえ。分かる、そのエビデンスって言われてさ、あ、エビデンスねっていうふうに、私は分かるけどね、エビデンスって、あ、エビデンスねって言って。ねえ、分かるけどさ、みんな、え、何エビデンスっていうふうに思うでしょ、うちんところ結構。ねえ、分かるって分かるけどさ、ほんと。そうよ、あなた。ねえ。そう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 。でしょ？ただでさ、皆さんほんと30、40、50、60、70までいるんだから、うちの枠は。分かる？ねえ。そうそうそう。上がいるの、いっぱい。ねえ、みんなに分かりやすくお願いしますね、ほんと。だこ、そのエビデンス、その言ったら、事実かどうかってことでしょ？いや、分からない。え、多分その事実を調べたから、そういう風に出てるんじゃないの？だってさ、普通にそういう風に、出してないと、訴訟もんでしょ？だってこれって。ね、大広げになんかそういう風なことをやっ、あの、そう、調査報告でなんかじゃないの？だって、あ、子供服とかもそういう風にこう出てるってことなの？発がん性物質みたいなものが。やだー、もう本当。なんか去年ところ去年なんちゅうの床じらみでさ、今年は何それ、発がん性物質、今年はなんか本当で、その前はなんか奴隷のように使ってるみたいな、ねえ、労働問題とかでなんか問題あったでしょ、本当。なんかシーンな、いろいろちょっと問題があるわね、本当。ね、一昨年ぐらいからなんかね、えいろんな問題があったもんね、本当。テム、テムは私使わないんだよね。いや本当大丈夫じゃないのって、すごい楽観的ね。最近ミネラルウォーターも成分やばいとか言う人がいて、ミネラルウォーター、なんで、そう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 、その労働問題の人たちが何、働きたくなくて、私もそう思ったのよ。トコジラミもそう、なんかトコジラミも急になんかこう湧いてきたでしょ、皆さん、え、なんでって思うのよ、思わない？ねえ、そのどうやってその発がん性物質を、そのさ、あの、え、たまたまだと思う？だってずっとだってさ、だったらもう今その床じらみが発生しましたっていうのは去年じゃない？だったらその前からずっとあるじゃん、床じらみって。なぜ床じらみがそのさなかったのっていうふうに思わない？だって、今更何床じらみが出てくるのって思わない？だって、私多分仕組んだのかなと思うんだよ。いや、仕組んでそういう風に床じらみみたいなものを仕組ませてやってんのかなみたいな。わかる？買わせないようにみたいな。ね。いや、あのね、やっぱね、そのものすごく労働時間がすごいんだって。ね。で、なんかもうあれ、あの人たちって、歩合制なんだって。1個何円とかでこうお金が発生するみたいで、やっぱそうなんじゃない、結局。そこのはけ口みたいなものがそこなんじゃない、もしかして。健康被害っていうのを言ったら起こせばね、買う人も減ってくるじゃん。ね、そういう風に仕込ませたいんじゃないの、会社を潰したいみたいな。でも会社潰しちゃったらね、本当自分たちがその働くっていう風なことができなくなっちゃうからね。まあ、それはそれでいいのかしら、本当。ねえ。なくなっちゃうもんね、仕事がね。届くの早い。ねえ、早い早い。
確かにね。え、じゃあ発がん性物質もその記事にこう言ったら、まあその成分量じゃないけど仕込ませてるってことかしら。だから記事とかにもね。うわー、じゃあそういう風な服とかも結構多いのかな、じゃあ。うん、でしょ。だって記事の中にそういう風に物質があったってことでしょねえ。うわー、そうそう、うん、それなんて呼ぶの、染め料、うん、ねえ、うん、いやー、あ、浮き矢もなんだ。あ、そうなんだ。あ、染料ね。あおちゃん、そうよ。あおちゃん、うん、そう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 、どう、うん、ねえ、あ、匂いするかな、そんな言うて、うん、ね。まあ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 いいじゃないの。うん、ね、私シーン買わなくなっちゃった、それ見てから。ちょっとやっぱりね、そういう作戦ね、やっぱり結局、うん、ね、買わせまいみたいな、うん、ね、そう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 、でしょ。バリバリ買ってる、うん、ね、アピアスも買ってるの、うん、ね、もうさ、あの服とかでも一着さ1000円以下なのよ、ワンピースとかでもね。1000円とかで、ほら私この間見せたじゃないの、服1000円とかで売ってるんだけどさ、もう GU とかそこらにユニクロよりもさ、もう全然種類も豊富だしね、皆さんやっぱそっちの方に行っちゃうもんね。うん、そうそう、もうだって GU とかだってさ、ユニクロなんて皆さんさ、やっぱなんかどちらかって言ったらさ、もう似たり寄ったりじゃない、言ったら被るじゃん、みんなとね、普通に。まあその言ったら、でもそのシーンとかってもうすごいの、見るだけですっごい時間かかるよね、1時間とか2時間とか見ちゃうのよ、種類が多いから。皆さんいろんな種類があるんだよね、もう本当カジュアルでもなんか分かるよ、シックでもフェミニンでも、もういろんなやつもいっぱい、ドレスもあるし、もういっぱいあるのよ、もう本当。そう、見るだけで楽しいよね、もう本当。買わなくて、まあ買うんだけど結局。そう、日本でも置いてないものいっぱいあるじゃん、もう。そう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 ね、えだから皆さんもうね、え日本の企業も踏んだり蹴ったりよね、もう本当。うん、そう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 、うん、ねえ、何夢グループって。あ、ありがとう。かよかよちゃん、ありがとう。ありがとうございます。そうそう。大きいサイズも。ユニクロと GU はいいんだけど、じゃあ大きいサイズないの、ユニクロも GU も。ちっちゃいのよ、私たちみたいなね。太っちょには。うん、ねえ。ビチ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 っていくのよ、ほんと。ねえ、わかる、ワンピースでもちっちゃいし。お腹出ちゃう。うん。あ、吉井真くん、ありがとうございます。ありがとうございます。そう、佐賀膳嫌だよ。じゃ、佐賀膳高いもん、だって。うん。佐賀膳高いってだから。うん。アラブドリンク、ありがとうございます。でしょ？オンライン？いや、だから、ちゃ、シンプルすぎるの。だから、シンプルすぎてってことだから、わかる？ちょっと面白みがないのよ、だから被るし。うん、ねえ、たまにだって あれって思うもん、私。そうそう、ほんと。あれ、私が持ってるあれ、スカートだとか思うもんだって。ねえ、あの、なんか、わかるの？あ、スカート、あれって思うもんだって。あ、イルカの浮き輪、ありがとうございます。いや、高いのよ、だからゴールドジャパンもね。高いのよ、もう7、8000円ぐらいすんのよ。だったらもうね、シーンの方がいいよね。だって来て、わかる？だってもうそのシーズンでも捨てればいいじゃん。わかる？そうそう、シーズンでもう捨てればいい。安いからもうね、捨てれるでしょ？次。ね。そう、あのね、結構ね、高く買った服って結構捨てられないのよ、私。そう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 。ね。もう1000円だったらもう分かる、もうね、買ってはなんかもうやって、もう買ってはもう分かる、もう次もうね、分かるの？試せるから。そうよ、うん、そうそうそう、でしょ。うん、
そう、シーンって便利、皆さん。あたかくんらに給料上げてほしいってこと、あたかくんらにその値段をこうプライスを上げてほしいってこと、あ、その言ったら働き手の方たちのためにってことだよ。ああ、なるほどな。あ、そしたら少しは減るのかな、やっぱり。そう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 。イオンに何大きいサイズがあるの？大事だから。じゃじゃだから行かないの、本当ね。もう進めてこないで本当。イオンだのね、本当ね。伊藤洋華堂とかもそんなの。そうそうね。私はシーンが好きなの、本当。シーンって何歳ぐらいまで、別に何歳でもいいじゃないの、別に。ね、別にいいじゃないのよ。50、60でもね、いいじゃん、別にね。ロリータの格好したって。聖子ちゃん着てるじゃん、ロリータの格好。全然 OK よ、別にね。何着ようが。ビキニ着てもいいわよ、全然ね、60でも。本当だよ、50、60、喜んでよ。本当。そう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 。そう。着たい服が着れれば、それでいいじゃんだって。そうそうそう。でしょ？でもちょっと怖いわね、ほんと。ちょっと水着はちょっと買えないわね、当分な。ちょっと。そう、年齢でね、ほんと。年に合ったような服装しなさいよとかって言うけどさ。ねえ。年に合った服装って何って感じよね、ほんと。それはあなたが勝手にね、決めてるだけでね、ほんと。自分たちはそんな勝手にね、決めないでほしいわって感じ。あ、ゆりちゃんありがとうございます。こんばんは。パパンパンパンパパパンパンパンパパパンパンパン。どやさどやさ。どやさ、ありがとうございます。そうよ、周りがね、決めるなんて。おかしな話よ、ほんと。好きなもの別に着ればいいじゃんね。ミニスカート別に履いたっていいしね。そうよ、女の子、あの女性の人がね、別にね、履けばいいじゃない。そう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 。私はもう全然 OK よ。何でも。そうよ、皆さん。楽しまないと、ほんと。ねえ、もう、でしょ？人生短いんだから、ほんと。ミニスカートは特に割れやすいよ。私、ミニスカート履いてるよ、結構。ねえ、あの、ふわふわのやつ。あれ、ねえ、ちょっと。パンツ見えるぐらいのやつ。私、履いてるよ、普通に。トランクス履いてるけど。ねえ、履いてるよ、ふわっとね、したやつ、あれ。あれ、かわいいの揺れて、皆さん。かわいいの揺れて。もうパンツも見しちゃったし。ねえ、ほんと。膝出すの嫌だ？そう？もう全然気にしない、全く。誰に別にどう思われるか別に全然構わないって感じ。ねえ、私は私って感じするわ、だって。ね、周りに別にどう思われようが別に自分さえが良ければ別に全然いいわみたいな。なんか私のこと公害だとかっていう風に言うやついるじゃない。私の格好見てうわとかっていう人もいるけど別に全然気にしないわみたいな。ね、言わしとけばいいわっていうタイプ。ね、いや、公害みたいな顔してなんか見てくるやついるんだよ、ほんと。気持ち悪いとかっていう人もいるしね、ほんと。ねえ、そうそうそう。ねえ、でもなんかそういう風に言える人ってなんか本当にお気の毒って感じ。目の前で面と向かって言ってくる人いるけどね、ボソボソって言って。ねえ、お気の毒って感じ、本当。ねえ、本当に。もう損するのは自分なのにね、そうやってね、相手に言って、面と向かってそうやってボソボソって言ってキモいとかね、本当気持ち悪いとかって言ってね、本当私をそういう風なさ眼差しでね言うけど、本当そうそうそう。いや、自分に返ってくるっていうかね、まあなんてね、まあね、器の小さい人間なのかしらって感じ。ね、そんな周り気になるって感じよね。ねえ、
いや、そんな周り気になる。っていうか、そうやってね、周りのことをそうやってブチブチ言う人って結構大体自分にコンプレックス持ってんだよ。そうやってね。私にそうやって言ってくる人っているじゃん。うん。大体自分にコンプレックス持ってるんだよね。自分のこと一番気にしてるんだよ、それって。そうそう。コンプレックスの塊ね。そうそう。逆に嬉しいよね。偶然にもひーちゃんに会えたらって、本当大阪で会えるよ。24日の日ね。8月24日の日会えるよ、大阪に。なんか、皆さん、大阪ね、とうとうね、またオフ会がまた増えて、2人追加されて、今16人です、16人。だから16人だから、あと残り4人かな。一応20人は一応定員にはしてるんだけどね。これ、まあリアトツは全然ね、来てもらってもいいんだけど、オフ会がね、もう言ったら人数、あともう4人ぐらいで締め切っちゃうから、ねえ、ちょっと来れる人はよかったらね、早物勝ちなんで、ねえ、アムチンバーでね、やりますから、皆さん5000円で。ねえ、そうそうそう、20人限定で。そのぐらいがいいでしょ、ほんと。ねえ。あんま多すぎても大変だし。そうそうそう。ねえ。楽しみですよ、皆さん。大阪の皆さん。大阪のみんな会いに行くよ。京都からも近いのよ。ねえ。京都からも近いからね。ぜひ。アクセスできるから。京都からも。全然ね。来てくださいね。ほんと待っていますね。予約してね、皆さん。まだの方はね、ぜひ会いに来てね。よかったら皆さん、ね、ぜひいらしてください。そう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 、関西どうかな。そんな関西来ないよね、やっぱ場所。いや、でもわかんない、今年はわかんないかもしれない。毎年いつもね、お盆明けなんだよね。どうかな、本当。ねえ。今回はね、8月末だから、ここは吉と出るかどうかだよね。本当。そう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 。ねえ。やっぱ忙しいじゃん、皆さん。お盆の時期って結構ね、なかなか。ねえ。だから結構ね、どうかな、24日ね、ほんと土曜日。そうそう。北海道は人気ある？北海道もね、ほんと。私自体がそんなあれじゃない。言うて。ね。人気ないでしょ？だって。ね。その、なんていうの？みんな言うのよ、遠いって。遠いっていうのよ。大阪から、市内からそんなクズ派だっけみたいな、枚方までそんな行くの遠いわよとかってみんな言うのよ。だからちょっと遠いから行けないわとかっていう風にみんな言うわけよ。あ、近いって言うのよ、そうやってね。皆様そうやって言うけどね、本当でしょ。そうそう、好きなの行くんだけどね、そこまでのこう熱量っていうものがあんまないのよ。だからそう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 、ね、逆にだって来てほしいっていうもん、みんな。ひーちゃんみたいな、来てとかって言うからね。そうそうそう、ね、そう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 、でしょ。あ、一人参加でも大丈夫です。来る？来ます？あら。あ、ぜひぜひお待ちしてます。お待ちしてます。連絡ください。あら、ということは？ということは、一人追加になっちゃうってことは、17人になっちゃうってこと？オフ会が。だ、残り3人ってことか、残りじゃん。あららららら、皆さんお早めにね。ねえ、お早めに、ほんと、ねえ。残り3人ですよ、ほんと、ねえ。そうそう、アムチンにも会えるし、お構い前にも会えるしね、皆さん、ねえ、ちょっと。普段会えない配信者にも会えるし、
ねえ、いや楽しいと思うよきっと。ねえ、お酒飲み放題で5000円だしね、6時から9時までの3時間で。うん、そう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 、お得よ皆さん。え、だ5000円だから、そうね、ドリンクだから1杯、ああいうところのアムチンのお店って結構ね、カクテルとかなんかそういう風なお酒も置いてるじゃない。だから1杯だからあそこら辺1000円とか取ると思うんだよね。1000円とかね。あ、モンピーちゃんありがとうございます。だお通しとかも多分通して、それ合わせても普通に皆さん多分ね3杯ぐらい飲んだら多分もう取れちゃうね、もっとね。え、3杯そうそうそう、飲んだらね多分これいけると思うよ、元はね。いや、そのぐらいでしょ。あのね、結構言うのよ、高いとか言って。うん、厚かましいよ本当。アムチンのお店高いとか言うのよ本当。はぁみたいな、5000円は高いわみたいな言うんだけどさ、バー行ったことないのみたいな。ねえ、普通のバーね、バーなんか行ったらもう結構値段取られるよね本当。うん、ねえ、いや、チャージ料がつくのよ皆さん。チャージ料、こういうバーってね、お店ってもう中入って椅子座るじゃん。椅子座った瞬間ね、チャージ料取ら、つくのよ。1000円とか2000円とか取るんだよチャージ料で。わかる？座った瞬間よ皆さん、金取るんだよ。で投資で取ってくんじゃん、あのお菓子みたいなやつ、あれが言ったら、まあ、チャージ料よ。そうそうね、召し上がれみたいな。そう、お菓子よみたいな。うん、でドリンクは別途でしょ。そっか、消費税でしょ。うん、でそうなると、まあ言ったら普通のバーで一杯飲もうと2、3000ぐらいいくね。そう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 、うん、ねえ、だから5000円って安いのよ皆さん。ねえ、いや、バー行ったことある人はもうわかるよね。もう5000円は安いの。3時間飲み放題の5000円はね、安いのよ。そうそう、破格なんだよ、これは。値段がね。そうそう。だからお酒をいっぱい飲んで、ね、この日はたくさん飲んでもらって、ドリンクもね、飲んでもらってね、ドリンク。ふうさん、ありがとうございます。ねえ、うん。アムチンお酒強いから、アムチンにお酒をいっぱいね、出してね、酔わせて潰してもらっても全然いいからね。そうそう、みんなアムチンにお酒飲ませたがるのよみんな。そうそうね、あれスタッフ一杯1000円か2000円だっけ確か。そう、アムチン飲むよ、すっごい飲むけど酔っ払わないよ、強いアムチンは。だってあのこの間、去年だっけ、テキーラショットで20杯30杯ぐらいあったっけあれ。ね、20杯ぐらいあったかな。飲んでも潰れないんだよねあれ。あれはすごいわ。ねえ、え、マイマイも来ると思う。いや、マイマイ来るだろう。そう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 、お手伝いしてくれるってね言ってたよマイマイも。うん、毎年そうだしね。うん、そう、助かる場所代とか皆さん、これ場所代もかかるとさ、また高くなっちゃうのよ。場所普通1時間とか3000、4000ぐらいは取られちゃうの。3000とか。だいたい、その言ったらお店、そのレンタルルームを借りようとするじゃん。レンタルルーム1時間2、3000ぐらいは取られちゃうのよ、あれ。場所代だけでも。だ3時間、4時間、5時間になってくる。1万とかになってくるわけよ。場所ね。そこだけで。ね。なんだけどさ、助かると思わない？皆さん。無料なんだよ。アムチンがね、貸してくれるって、無料で、ぜひ使ってくださいって言うんだよね。あ、いいね。ありがとうございます。でしょ？そんなことまずないよね。ほんと。そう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 。でしょ？そう、すごいことよ。皆さん。ほんと。うん？あ、キーホルダーあります。うん。太っ腹でしょ？皆さん。そうそうそう。しかも夏は暑いし、皆さん。あ、きなこちゃんありがとうございます。こんばんは。夏は暑いじゃない？うん。ね、クーラー効いたところでさ、ね、私たちは涼しい顔してね、椅子に座って喋ってればいいのよ。ほんと。
そうそうそう、暑い暑い、本当ね、外なんかでやったら皆さんもう本当ヘベレケになるわ、本当。ねえ、そうそう、もしそうね、やるんだったらグリコのあれかな、下の方かな、グリコのなんかその橋の下かな、やるんだったらあの日陰があるところ ねえ、あそこしかないわね、もしやるとしたら。そうそう、涼しいところでね。グリ下ね、あそこ。なんかあそこもなんか東横界隈風になってるみたいね。ちょっと夜とか結構治安が悪いって聞いたけど、あそこらへんね。あれなんて言うんだったっけ。ね、東横界隈はあれじゃん、あの歌舞伎町でしょ。なんかまた名前があるんで、名称がね、なんかね、あそこ。そうそう、なんかあそこ今なんかすごいらしいよ。ねえ、今、たむろが、グリ下っていう、グリ下か。じゃなんかね、あの、東横界隈とまたなんか名称があるらしいけど、ちょっとわからないわ。来てくれるの？あら、お待ちしてます。ねえ、ぜひ来てね、皆さん。お待ちしてます。ねえ、この写真かわいいね、私ね、本当。かわいいわね、本当。かわいい。ねえ、かわいいわね。私ね、これでナンパされたんだよ。実はね、これで。そうそう、このメイク、このメイク写真撮影行ったじゃないの。先々週ぐらいね、ナンパされたのよ。バーテンダーさんに。そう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 。ねえ。なんか、私からまず喋りかけたのよ。どっかここら辺いいお店知りませんかとか言って。で、こう、携帯、自転車でこう走ってて、私の前一回通ったのよ。で、通ってて、またぐるっと回って止まった感じだったのよ。で、携帯電話をこう触ってて、で、私行ったのよ。ねえ。で、暗くてよくわからなかったし、でもなんかそのスタイルがいいからね。なんかでもちょっと、喋ってみようかなと思って。喋ったのよ。で、すいませんって言って、ふんっていうふうに向こう上向いた瞬間さ、うわっと思ったのよ、ほんと。あの、古舘っているじゃないの。あの、おじさん。あの人の顔そっくりなのよ。うわっと思って。いや、別にね。ねえ。まあ、タイプはね、様々だから。でも私はタイプじゃないし、ほんと。ねえ、古舘伊知郎みたいな。そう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 。ねえ。まあ、ちょっと違うなと思って。ねえ。どっかここら辺お店知りませんって言ったんだけど、僕も探してるんですよって言うて、向こうがね、そうなんですかって。それじゃあって言って、私はね、去ってったんだよね。でもなんか、その、なんていうの？まあ、優しそうな人だなと思ったのよ。ねえ。優しそうだなと思って。そうそう。まあ、でもまあ、悪くはないかな、みたいな。ね。優しそうな感じだな、っていうふうに思ったんだけどね。でもまあ、彼はまたビューンってまた行ったの。自転車でね。私の前をこう、ピャーって行ったわけよ。さーっと。じゃあねーって向こうから、じゃあまたねーって言って、ビャーって行ったわけ。そうそうそう。ね、リスナーさんとかいいの？みたいな。ね、あの人良かったんじゃないの？とかって言うんだけど。ね。でも普通さ、ご飯ね、普通に向こう行きたかったらさ、向こうから誘ってこいやとか私言ったのよ。ね、なんで私からご飯行きましょうってね、言わないといけないのよ、みたいな。ね、普通にご飯行きたかったら向こうからご飯行きましょうっていうふうに言えばいいでしょ、みたいな。ねえ、いやーね、ほんと、ねえ、天狗かまよ。そうしたら、またね、自転車がこう来たわけ。チャリンチャリンチャリンみたいな。で、目の前止まったわけ、キーッと。え、何？と思って。よかったら僕とご飯行き、あの、よかったら僕とご飯行きませんかっていうのよ。そうよ。ねえ、みたいな。はい、みたいな。息が止まるくらいのよ。ね、甘い口づけをしようよよね。ほんとでしょ？ちょっと、ねえ。何これ？ゆうちゃんありがとうございます。バブルリングありがとうございます。でしょ？来ちゃったのみたいな、これが。ねえ。
ちゃった？ほんとこれと思った。うん。あの、さっきのメイクでね。うん。ナンパされちゃったのよ、皆さん。ご飯に行こうって。ねえ。あの時、本当に私可愛かったのね。きっと。そうそう。で、すごい可愛いってね、言ってくれて。ねえ、可愛い可愛いってね、彼言ってくれてね、私のこと。で、チューもね、何回もチューしたもんね。一緒にラーメン屋さん行ってね、二人で。で、しかも話をね、彼ね、ふんふんっていう風に聞いてくれるのよ。私の話を。そう。で、ご飯もさ、ごちそうしてくれて、ご飯なんてごちそうなんかさ、誰もしてくれないのに皆さんでしょ。大体私が出すんだよ、ご飯代って。そうでしょ。うん。みんなと大体どっか行ったとしても私が出すでしょ、大体。そうそうそう。なんだけど、なんかもう嬉しくなっちゃって、ほんと。ねえ。え、ご飯まで私におごってくれるのみたいな。え、そんな人って、いないんだけど、みたいな。うん。そうそうそう。でしょ？私の直近で最近ご飯をおごった人って、藤見ちゃんぐらいよ。藤見ちゃんのやつ美味しかった、お寿司。あれ。そうそう、1万ぐらいしたって言うんだけども、こんななんかでっかいなんかお寿司、あれ美味しかったわ、昨日食べたけど、お寿司。うん、あれ食べましょうって言うのよ。うん、そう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 ね、食べましょうって言うのよ。えーって、こんなんいいのって言って、いいのよ、食べたかったし一緒にって言うのよ。優しいね、ほんと藤見ちゃんね、ほんと優しい。うん、ねえ、そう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 、うん、ほんと、うん、また旅館に行きましょうって言うの、藤見ちゃんがね。そうねって、こないだ旅館行ったけどねみたいな、美味しかったわよねって私言ったのよ。ちょっとなんか私ぼーっとね、あのしてて、私もね、ちょっと美味しかったって言うのよ。やだ美味しかったってどういうこととか言ってさ、なんか二人で笑っちゃってね、ほんと。でもさ、何気ないなんかそういう風な、さ、ことでね、笑い合える関係って良くない？なんか。ねえ、なんかそういう風な、ねえ、たわいもないことでね。そうそう。だからそういう人ってなんか貴重だなと思ったもんね。まあね。そうそう。楽しかったもんね。そうなのよ。なんか。でしょ、藤見さんってなんかほんと落ち着くよね、藤見ちゃんって。うん、あ、メガホン、何これ、アゲアゲメガホンって、これ何なの一体。これすごいね、これ売ってんの今ね。うん、ありがとうございます。うん、ね、なんかすごいわね。うん、そう、なかなかいないでしょ皆さん。あとタナチくんかな。うん、タナチくんも結構ね、お金ね、私に使ってくれるのよ、皆さん。ねえ、タナチくん。うん、そうそう、僕出しますからいいですよ、って言うのよ。ねえ、あの、海の時もそうだったでしょ？ねえ、そう、結構ね、払わしちゃったんだけどね、お金。うん、まあ、返したけどね。うん、そうそうそう。ねえ、タナチくんね。うん、男らしい、タナチくん。僕出します、僕出しますって言ってくれて。ねえ。それに比べて中村はほんと。ねえ。ほんと。あいつ。ほんと。ねえ。中村と比べたらほんと。そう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 。えらい違いよ、ほんと。そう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 。うん。あ、風船ありがとうございます。ねえ。でしょ？ほんと。中村の。キャッチ。ほんと。そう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 。うん。あ、そうそう。やっぱそうよね。やっぱさ、気前のいい男っていいよね。誰、舞ちゃんって。うん？何、舞ちゃんって。そうそう。そう、だ、自分に得するような、なんかさ、あの、やつにはお金出すよね。わかる？ちょっと。そうそうそう、下心みたいなやつあんのかしら、やっぱり。うん、ねえ、うん、タナチ君言い訳ばっかりしてる。いや、だからタナチ君とは付き合わないって。
ねえ、もう分かってるでしょみんなだって。タナチ君は無理なのよ。そう、ねえ、タナチ君は無理。ねえ、もう私も分かってるから皆さん。ねえ、たまに会ってイチャイチャするぐらいでいいのよ、ちょうど。チューしてって言ったらチューね、ブチューってねしてくれるところがいいのよ。そうね、それぐらいでいいのよ。ね、そう、ね、いや彼はね、ダメよ。重荷になっちゃう。まあ私体重いんだけど、そうね、重荷になっちゃう。ひーちゃんは芸能人みたいな存在だって言った。やだー、タナチ君が私芸能人だって言った。まあそう。ゲイなんだけど、まあ確かにね。まあゲイはゲイなんだけど私ね、ほんと。確かにね。なるほど。聞いた？皆さん。そんだけ何遠い存在だっていう風に思ってるってことなの？あら、ねえ。輝いてるってこと？リスペクトする存在だってこと？タナチ君が言ってたってこと？やだーん、タナチ君。ねえ。ねえ、嬉しい。そう、嬉しいわね。そう。だからもしかしたら、梅ママちゃんありがとうございます。もしかしたら付き合うっていう風な感じだったらバーテンダーさんかもしれない。わかる？この直近で言ったらね、バーテンダーさんかなって感じ。そのバーテンダーさんは言ったの私に。女装でも、男でも女でも別に自分がいいなっていう風に思ったら、お付き合い、僕はできますっていうのよ。その言った体の関係もできるっていう風にね言ってたのよ。ねえ、だ彼はだから言ったらパンセクシャルみたいなね。ねえ、性別にとらわれないのよ。ねえ、自分がいいなっていう風に思ったら好きになるっていうタイプよ。ねえ、いいよね。おいくつぐらい？ 35 だって。いいでしょ？年もね、ちょっとまだ少し年下だけど。ねえ。そう、男性経験もね、ありますってね、言ってたし。あら。ねえ、だからちょっと、今度みんな会いに行こう。バーテンダーさんのところに行こうね。そこにタナチ君と行ってみる。ダメよ。そこ行ったらダメよ、また。波風立っちゃうでしょ、またそこで。そう。ダメ、ほんと。焼き餅焼かせようっていう風なさ、魂胆ってバレちゃうじゃん、ほんと。私ほんと嫌な女よ、それって。で、わざわざね、ほんと。タナチ君、彼はね、この間私とね、彼がね、私と一緒にご飯行こうっていう風に誘ってくれたのとか言ってさ、そういう風に話したことでしょ、彼に対して。ねえ、ダメよ、ほんと。そう、付き合わないなら嫉妬するなよって。でもだから、わざわざさ、連れて行かないじゃん。ねえ、そういうところにね。そうでしょ。あ、そうだった。あのね連絡があって、なんか今実は連絡を、あのさ、去年年末なんだけど、覚えてる？皆さん、山ちゃんって覚えてる？山ちゃんっていたじゃん。新潟県かどっか、佐渡島かなんかでさ、路頭に迷っててね、覚えてる？始発を待ってるさ、いたじゃないの、男の子。
まだ18か19のなんかいたじゃん、男の子。二十歳だっけ、なんか若い子。で、いてさ、で、その、なんていうの、その、東京に住むのは住むんだけど、皆さん。東京には住むのは住むんだけど、言ったら、その家の明け渡しが、言ったら2日か3日後みたいな子いたじゃん、覚えてる？そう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 。その間、言ったら満喫と私のお家泊まればとかって言って、いたじゃん、男の子。あの子。家泊めたんだよ、私。その子。その彼からなんか連絡があって、ねえ。いや、結局彼就職してね、結局無事にね、今うまくいってるらしいんだけど、ちゃんちゃんで終わったのよ。よかったねって。ね、無事に終わってよかったねって。なるんだけど、今日なんかね、ひどんなさんお久しぶりですと。突然すいませんと。今電話できますかっていうふうにね、5時46分かな。あの、連絡があったのよ。これ。なんだろう、一体。何事？ほんと。何かあったのかね。ほんと。もしかして。な、困りごとかな、ちょっと。あ、おたけくんだ。名前ね。おたけくん。そうそう、おたけくんだ。ちょっと。なんだろう、なんか、恩返しかな。ねえ。もしかして、あ、やだ。そういうこと？ねえ。恩返し？あの、ひーちゃんのおかげで、ここまでうまくやってきましたので、みたいな。こないだお誕生日だったと思うんですけど、みたいな。しかも僕は、なんと、みたいな。ねえ。そういうこと？こないだ僕は、最近今、株を始めまして、みたいな。その株が爆上がりしまして、まあそれはないと思うけど今ね、このご時世。そうそうないけど、まあなんか、あれじゃないの？きっと。ねえ。今僕が今こうやってできているのは、ひーちゃんのおかげです、みたいな。ねえ。そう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 。100万円を、みたいな。って、なにこれみたいな。100万円よーって言って。ねえ。今日の配信終わります、みたいな。ねえ、1ヶ月休みます、みたいな。ねえ、もうほんと。お金のこと？これもしかして。金？お金系？これもしかして。お金貸してほしい系？これもしかして。もうそれはダメよ。ダメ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 。お金系はダメ。もうほんと。お金系はダメ。ほんと。ねえ。そう。もう貸してはノーよ。そう、私貸さないもんね。私お金貸さないのよ、皆さん。覚えといて。リスナーさんとかね、連絡くれるけど、私に対してお金貸してほしいって。ね、私貸さないね、お金一切。ね、貸すなんて皆さん、本当。ね、しないです。ね、しない。そうそうそう。お金の貸し借りはしない。ねえ、私ね。そうそうそう。配信者同士でもしない。私は。お金欲しい？お金貸して欲しいってあったよ。ねえ、そう、お金はね、私もそう思うのよ。あげるとかさ、貸すって結構簡単なことなんだけど、皆さん。逆にね、ええじゃねえんだよ、ほんと。くたばれ。ねえ、ねえ、皆さん。そのお金はね、貸すとか、ね、あげるとかじゃなくてね、皆さん。そういうふうなもんじゃなくて、やっぱ自分でどういうふうに、稼げるかっていうふうなことを一緒に考えてあげればいいと思うんだよね。そうそうそう。わかる？稼ぎ方を一緒に考えるみたいな。
じゃあそうしてあげないとまた皆さん同じじゃん。そうそう、同じでしょ皆さん。うんね、そういうのはそのなんか困窮してるところにお金を、例えばね、言ったらさ、海外でもそうじゃん、アフリカとかそういう風なお金をね、言ったら支援するだけじゃなくて、支援するプラス皆さん言ったらさ、あの技術をね提供したいとか、わかる？そこの気候に合った、わかる？そういう生産とか、わかる？製品とかね、うんね、物をだから生み出す産業、うん、っていうのを教えてあげて、お金をね生み出すっていう風なことを教えてあげるのが一番大事じゃない？言ったら、そう、お金さあげればそこだけで解決ってなっちゃうと、まただって困ったらまたお金また支援しないといけないじゃん、こっちが。そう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 、うんね、でしょ、うん、そうそう、だから私はそう思うんだよね。うん、で何だろう、一体電話してみようか、ちょっと電話するね一回。何だろう、一体山ちゃんは。もしもし、お久しぶりね。元気？今なんか音が聞こえないよ。声遠くない？あら、じゃあ何、会う？あ、そうですね、ちょっとお話ししたいなっていう。あ、そう。じゃあ何、私が柏まで行けばいいの？まあ、渋谷にいるの？ちょっと、事情があって渋谷にいました。渋谷？いや、渋谷まで何、じゃあ私が行けばいいの？いやいや、別に今日でもいいよ。でもなんか、あの、その渋谷うるさいわね、ちょっとね。え、なんで渋谷なの？それ移動できないわけ？移動できるの？移動できた？あれ？え、これ何？来てる？電波？あ、どうしたの？生きてる？もしもし？もしもし？大丈夫？え、渋谷になんか用事があって渋谷に今いるの？あ、渋谷が今生活の拠点になってるの？じゃあ渋谷から移動しない方がいいよね。あ、何、あのほら、あそこ、あの上野までは移動できないの？まあ、でも帰りまた私送ってあげてもいいけど。厳しいのね。あ、そう。じゃあ渋谷まで行くわ。じゃあでもちょっと遅くなっちゃうけど大丈夫？あ、そう。じゃあとりあえず、じゃあ24時ぐらいにね、じゃあ渋谷の109でもその目の前で待ち合わせしましょう。じゃあ24時ね。はい、どうも。はーい。何？配信はほら、つけるわよね。あ、でも、まあ、でも今配信ついてるけど。うん。あ、
そうそうそう。じゃあ行きますので、24時ね。はい、どうも。はーい。なんだろうね、一体。なんで渋谷なんだろう。渋谷を何拠点としてるの？なんで？そうですね。なんで渋谷を拠点としてるんだろう。配信なしなのがなし。配信、あ、違う、配信してるんですかとかって、配信してこられるんですかって言うから、それは配信してくるよね。もちろん。そんなの。そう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 。ねえ。当たり前よね、ほんと。そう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 。そりゃそうよ、あんた。ねえ。アムウェイのビルがある渋谷アムウェイじゃねえだろ。アムウェイ、なんでアムウェイなのよ。アムウェイちょっと、私、アムウェイさ、今までね、4回ぐらい誘われてるよ。まだ。私、3回かな。3回。あ、じゃあ、後ほどね、おたけちゃんね。ねえ、そうそう、と、アムウェイよ、私。いい、大丈夫よ、一人で行けます、そんなの。ねえ、知らない人ではないんだから。大丈夫、大丈夫。そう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 。ねえ、物は確かにいいけどね、ほんと。売り方にちょっと問題があるよね、アムウェイって。あ、どうしよう、今日、うなぎメイクしようと思ったんだけどね。うなぎメイクでちょっと言ったらちょっとびっくりされちゃうかな。ちょっと私。そうね。いや、うなぎは食べるんだけどね。今日。うなぎの日だから明日。ねえ。いや、ちょっとうなぎメイクで行く？ちょっと。うなぎメイクで行こうかな、今日ね。ねえ。うなぎメイク。そうよ、せっかくね、うなぎだから明日。うなぎスペシャルで。そう、明日皆さん、土曜の日よ。土曜うなぎの日よ、明日は。知ってた？ねえ、そうよ。いや、全然話大丈夫よ。ほんと。入ってくるわよ。そうそうそう。ねえ。みんなが集中できるかどうかってこと。寝てるときトイレとかで目覚めることある？あるある。結構。私糖尿持ってるからね。あるよ、結構。おしっこね。そうそう。私もうトイレ置こうかな、もうベランダに。わかる？なんか、トイレ。汲み取り式のトイレ置こうかな、私。あの、介護のやつ。あれいいね。じゃあ、おしっこしたいんだけどね、下まで降りちゃうと目が覚めちゃうのよ、おしっこ。だからもうちょっと2階に置きたいわ、ほんと。紙瓶かなんか置こうかな、紙瓶かなんか。あ、紙瓶置こうかな。紙瓶、そう、ポータブルトイレみたいなやつ。そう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 、簡易トイレみたいなやつよ。ねえ。でしょ？まめに始末して、別に市民なんて別にやっちゃってベランダ置いといてね、ほんと雨降った時にね、一緒に流せばいいじゃん、じゃーってあの排水溝が中にね、じゃーって別に流せば大丈夫でしょ、だってえ冗談よ、冗談、冗談でしょ、冗談。そうそうね、冗談です、ほんと冗談。そうそうそう。ね、冗談、下段よ。ほんと。ペットボトル、まあ、たまにはね。あ、たかこちゃん、ありがとうございます。パパンパンパンパパパンパンパンパパパンパンパ。どやっさ、どやっさ。どやっさ、ありがとうございます。ちょっとじゃあ話聞いてみようか。ね、おたけくんの話をね、ちょっと少しね、話がありますって言うんだったな。ちょっと少しね。話を聞いてって感じ。ちょっと。そうそうそう。ね、お話聞いてって感じなの？とりあえず。ね、皆さん。
悩んでるみたいよ皆さん、ほんとなんかね、だって悩んでるってほらね、言ってたでしょ皆さん、だってなんだろう一体悩みって。で金か住む、でも会社辞めたっぽくない？いや会社辞めたっぽいよね。渋谷からだって移動できませんってどういうこと？言った。そうね。渋谷から足立区、だって普通さ、ねえ、ここら辺にいればいいじゃん。私が足立区のあの知ってるからね、彼は。ねえ、ここら辺にいれば会えるじゃん、だって。なんで渋谷から移動できないんだろう。ねえ。監禁？おたけくん久しぶりって言ってこうされんの？ねえ。お金が一切ないってこと？でもなんかファミレスかなんかいたじゃんさっき。ねえ。ファミレスかなんかいなかった？さっき。そう。ねえ。そこをついちゃったの？でどうするかっていう風な話になるの？じゃあ。まあ、とりあえず会ってみるかね、話をね、一回。お母さんだから。ね、東京のお母さんって私言っちゃったのよ。ね。東京のお母さんだからね、みたいな。何かあったら、ね、いつもいつでも言うに来てね、って言っちゃったからな、もう、ほんと。そう。なあ、ほんと、なんだろう。半年ぶりぐらいじゃない？あ、ちゃう。年末だから皆さん。年末だからもう8ヶ月ぶりぐらいじゃないの？ねえ。いやいや、大丈夫かしら？ほんと皆さんね。ねえ。ちょっと。なんだろう、告白かな？告白。誰、私に告白？もしかして。ねえ、告白かな？じゃあ。皆さん。ねえ、笑っちゃう。笑っちゃうわ。ほんと。さあ、メイクしようか、じゃあね、皆さんね、メイク。うなぎメイクしようかな、そろそろね。うなぎメイク。相談？僕もしかしてみたいな、男が好きになったのかもしれないですみたいな、あ、そうなのみたいな、わかんないじゃんね皆さん、恋愛の相談かもしれないしね、恋愛かもしれないよもしかして。ね、恋愛かお金か仕事かね、皆さん。でも元気なかったわね。ねえ、元気なかったわね皆さん。お金？ねえ、お金かな、本当に。お金。そう、元気なかったわね、本当。もうお金なかったらもう実家帰ればいいと思うんだよな。もしね、お金がもし困ってるんだったらさ。そう、もう実家が一番よね、実家。ねえ、それが一番よ皆さん。ねえ、そう、なんか言いにくそうだったね。何タイミーって、何それ、タイミーって何一体。おいくつだったっけ、まだ20とかだっけ、まだ20歳とかだよね、まだね、若いのよまだ彼。確か20歳だったかな、年は。ねえ、まだ若いと思うよきっと。そう、あらやだ、ほんとねえ。私、いや彼若いからね、何でもできるよね、もう。ほんと、わかる、山本さんって覚えてる？
あのほら春ぐらいにあったじゃないの、70ぐらいのそのおじいちゃんね。いやおじいちゃんだともう何もできないからさ、皆さんもうほんと無理もできないでしょう。もう生活保護しかもうないと思うのよ道は。ねえ、ただまだ20歳だし若いしね皆さん。ねえ、もうあの何でもできるのよ普通に。そうそうそう、普通にね何でもできるから。でしょ。だからそんななんかこう住むところがありません、お金がありませんって言ってもさ、ぶっちゃけなんとかなるよね。ね、若い子はね特に。そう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 。ね。でしょ。そう来たんだよ就職かなんかで、この新潟のなんかね佐渡島ってところよ。佐渡島って知ってる皆さん。あるじゃん、あの新潟の上の方に島があるでしょ。あそこの島から来たんだよから。そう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 。ね。あの曽我ひとみさんって言ったの覚えてる？あの北朝鮮のさあったじゃん、拉致のやつ、あれあれ。ね、曽我さんって言ったでしょ。北朝鮮で拉致られた人、あの人。ね、とても会いたかったですとか言ってさ、なんかちょっとほら片言のなんか日本語かなんかでさ、なんか覚えてる？喋ってる人、なご主人がなんかアメリカ人かなんかで。ね、とても会いたかったですみたいなさ、ね、そうよ、ね、言ってたでしょ。そうジェンキンスさんよ。そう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 。ね、いや、そっからほら来てるから彼ね、本当皆さん、そう実家帰ればいいのよ、実家。そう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 。ね。そうね、実家に帰るんだったら、まあ、お金ね、私が、まあ、例えばそのそうね、立て替えてあげるけど、まあ、肉体関係ありでね、わかる、私とまあ肉体関係もしね、まあ、夜から朝まで持つんだったら、まあいいわね。1時間、ね、2時間、3時間、ね、性処理として、私のね、道具として、ね。そうよ。ね、そりゃそうよ、あんた、あんた、ほんと。お金はそんなあなたね、簡単に稼げないのよね。残酷、世の中は残酷なんだよ。皆さん、お金を稼ぐのは残酷なの。ほんと、楽して稼げるものなんかないのよ、ほんと。ああいうふわちの配信者だよね、ほんと。アホみたいにわかる、つまんない、なんかほんと、ね、雑談やりながらさ、くだらない、わかる、ほんと。いつ相手も飛ぶかなっていう風にね、ね、待ってるようななんかいるじゃん、つまんないやつたちいっぱい。でしょ？もうなんかこれは配信は仕事よとかって言ってるけど、ね、あんなの配信中毒みたいなもんでしょ、どうせ結局。ね、胸を張ってやってんのかって話よ。そういうやつだがいっぱいいるんだよ、ふわちにね、ほんと。でしょ？ね、そうそうそう、くだらない、ほんと。ね、あんな、ねえ、認めないわよ、私は。あんな認めないわよ。ほんと。そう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 。でしょ？配信をしないトイレにも行けなくなるらしいの。何も配信ついてないともうダメなんだ。うわー、なるほどね。いるもんね、たまにそういう人ね。配信つかないと。何もできない人いるもんね。まあでも私もそうなんだけどね。さあメイクしようか、そろそろね皆さんね、お化粧ね、お化粧していこうかしら。今日はね皆さんも大変、今日はすごいよ皆さん。ふわっちが今もうすごいね、ふわっち、ふわっちっち、ね、そうそう、ふわっちなんか荒れてるね今ね。そんなことない、ふわっち。そうそうそう、解放さんみたいに無料入らない人って割と何いることにびっくり。どう、何の話言った。ねえ、何の話。ねえ、そんな話何もしてないよ本当。ねえ、無理やりすぎ。そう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 。ねえ、無理やりすぎ。
ほんと。もう。いいのいいのもういいのいいのいいのもう。もういいのいいの。もう、解放さんの話ではもういいの。ね、やめましょう。解放さんの話は。飛び火が来るよ。こっちに。そうそう、ほんと。飛び火が来る。ね、わざわざ。でしょ？ね、もうなんかさ、嫌みったらしいよね。解放さんみたいに無料が飛ばないような人なんていたのが驚きとか言ってさ、ほんと。ね、あえてそれ言うことなのって感じよ、ほんと。嫌みったらしい。ほんと。そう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 。ね。無料すらもらえてないのね。プププププっていう風な、そういう風な感じがね、嫌なのよ。わかる？この人、作詞よ。ほんと。ん？そう。わざと書きたいわけ。そうやって書いてね、ほんと。いやらしい、ほんと。いやらしい人間よ、ほんと、あなた。ほんと。ね、汚い人間よ、ほんと。体も心も、ほんと。ね。そうそうそう。皆さん、今すごいよ。なんと、ふわっちは。天然くんがね、家臣くんのお家に今から行くよ、だって。ね。まあ、生活を詰めるのかな。で、まゆちゃんは中村くんたちとみんなでご飯食べてたんだけど、家臣くんが生活保護だったでしょ？それをなんか詰めに行くから、その配信ミラーして喋ってるわね、皆さん。そう、政治くんは機長くんたちと一緒にいるわね、一緒に。で、部長山田くんはワンライブがなんとかかんとかっていう風な配信してるわね。以上です、皆さん。その次が私です、皆さん。トップ5にいます、私は。そうそうそう、ね。こんなんばっかりよ、皆さん分かった？こんなんばっかりよ、ほんと。分かる？ね。ね。こんなんよ、ずーっと。私ちゃんとやってない？雑談もやってるしさ、ね、個人配信はね、確かに、盛り上がりには欠ける。確かにね、皆さん。それは仕方ない。コラボの方が盛り上がるっちゃ盛り上がるけど、皆さん。でも、私は負けない。一人でやる。そうそう。一人でやる。ね。そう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 。ね。いや、コラボしないと閲覧増えないようなね、なんかそういう風な配信者になりたくないのよ。あ、プティンちゃんありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。いや、ほんと、ね。一人でやり抜く力が欲しい。ね。基礎体力が欲しいわけよ。わかる？基礎体力ない人ってね、すぐ誰かと、コラボしたがるのよ。楽だから。そうそう。ね。楽してトレーニングしようとするわけね。あ、いいね。ありがとうございます。ね。そうそうそう。それはね、ダメよ。もう、それでしかもうなくなっちゃうから。本当に。私は一人でやるわよ。ね。一人でやる。私は。ということで、皆さんメイクします。ね。うなぎメイクしますよ。ね、うなぎ犬メイクよろしくね。いい？ね、まずどうしよう。まずね、どうしようかな。メイク、うなぎのメイクでしょ。もう簡単にやね。簡単に OK。 だからこう円を描くね。円を、嫉妬に狂った何？暴露大会？女性たちの？何言ってんの一体。もうほんと。わけわかんない。ねえ。はぁって感じ。そうそう。ねえ。なんかさ、わけわかんなくない？まったく。ほんと。たまになんか出てこない？ねえ。広告みたいななんか出てこない？コメント。ねえ。やめてくれない？一人ごとは。ちょっと。ねえ。もう疲れるね。私はもうほんと。ねえ。わかんない。さっぱりわかんない。何言ってんのって感じ。ほんと。ねえ。ほんと、わけがわかんないわ。何が言いたいんだろうね。ほんと。うなぎ犬ってこんなんだよね。
うん、こんな感じ。わかる？目をここ大きくねしてあげてほしいの。うん？年取ると何毒語が増えるっていうの。うん、いやなんかわかんない本当。ねえ。うん？そのコメントを読んでなんかこう汲み取ってて無理よ。ちょっと私たちもそんなね本当。ねえ。うん？そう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 。目でっかいよね確かね。うなぎ犬ちゃんって。うん、私覚えてるメイク、もうパッパパッパメイクするよ皆さん。いい？今日はパッパパッパ、うん、今からおたけちゃんと会うからね皆さん。そうそう、こうしてね、こうして、うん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 、ね、そうそう。でこっから、え、鼻はあったっけ、お鼻は、うん、お鼻あったっけな、お鼻、待ってね皆さん。うなぎ犬、うん、ふじみちゃんもそうしてんの、もううるさいね、みんなするわ、うなぎなんだかな、ほんとね。ええー、あ、わかった、うん、わかったわかったわかった、皆さんわかったわかったわかった。だから口もだからこうだよね、だからこっからね、こっからこうしてね、こうする感じだから、わかる？唇がでっかいのよ、唇が、こうわかる？こうしてあげる、ね、こうしてあげる、ね、みんな大丈夫？消えた？ね、さよなら、またね。ほんとねえ、ほんとに、ああもう疲れる、ほんとねえ、疲れるわ、ほんとねえ。で口なんか合ってるよね、 こうだよね、合ってるよね、うん、合ってると思うよ、こうじゃないきっと、うん、ねえ、こうだよね、合ってるよね、ほら合ってるね。オッケーオッケー。オッケー。オッケー。合ってる？合ってる。こうだね。合ってる？オッケー。こういう感じね、こういう感じ、こっちもね、こうして、あ、いいんじゃないこれ、わかる、下書き下書き、うん、あ、いいわね、うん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 、え、お花は、皆さん、お花、お花どんな感じ、お花、お花は、お花はね、お花はこうじゃない多分、きっと。違う、お花は。うん、ね、お花。そう、ね、お花ちょっとこう、ちょんちょんって。わかる？うん、ね。こういう感じ。うん、ね。あ、いいじゃん！最高！最高じゃない？上手なんだけど。ねえ。うまい！我ながら上手だわ。ねえ。上手上手。これだこれ。ねえ。で、こう全部黒くねしてあげる。
うん、ねえ、こう全部黒くしてあげる、うん、ねえ、こうしてね、こうして、わかる？こう塗ってあげる、全部ね、こうわかる？この毛穴のところも、ここね、ここも全部ね、ここも全部塗ってあげる、うん、ねえ、塗ってあげて、で次は画面を暗くするのよ、こうやってね。分かった？さよなら。パート。なんかさ、もうあれだね、コメントがもう全くあれでね、盛り上がってないから、もうなんか私まですごく眠くなるわね、ほんと。ねえ。ほんと、うん、そう、うん、なんだか、うん、ほんとに、うん、寝るんかい、ほんともう、そう、ねえ、日中よく遊んだから寝るんかい。あ、匿名さんありがとうございます。ハートのバブルリングありがとう。バブバブ、ありがとう、あら、ありがとうございます。あら、誰この方。男性から来たわ。ねえ。あら、やだ。珍しい。ねえ。男性からくれるなんて。ん？何が好きな出会いや、ほんと。何でもかんでも、ほんと。そう。よし。あ、でもいい感じね。うん。いい感じ。うん、ねえ。こんなんでしょ？うなぎの違う？皆さん。合ってるよね？合ってるよね？いい感じよね？うん、あ、ちょ、ナイス押して、皆さん、ちょっと。ねえ。ナイス押して、皆さんお願いします。ちょっとね、ちょっとお願いします。ナイスね、皆さん押しといて、ちょっと、うん、ね、あ、いいんじゃない、うん、あ、いいんじゃないね、いいんじゃないかしら、うん、ね、ふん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 、あ、いいね、うん、いい、うん、よし、時間かかりすぎ、何が、私がってこと？は？うん、時間かかりすぎって、でもさっきしたばっかだよね、私、うん、ね、さっきしたばっかりなんだけど、どういうこと？うん、ね、なんかまた来たね、変な人が、うん、そうそう、本当、また本当ね、え、いや、今日結構メイク早くない？ねえ、なんなら今日早いよね、メイク。普段もっと遅いよ、私、うん、ねえ、何じゃん、ねえ、じゃあもっと遅くしましょうか、だったらメイクねえ、ほんと、あのね、嫌味が多いのよ、ほんと、嫌味が、なんだろうね、最近嫌味ばっかり言う人出てく、なんか最近多いんだよ、皆さん、うん、ねえ、これみんな口を揃えて言うのよ。うん、ね。結構夜中に出てくるよね、変な人。うん、ね。そう。うん。いや、みったらしいのいっぱい出てくる皆さん。もうババアだね、ほんと。ババアよ。うん、ね。ねちねち。うん、ね。明日何？え？
仕事の人のことを考えないわけって、何が仕事の人、寝ればいいじゃん、だって普通に。そうそう、とねえ、うん、寝ればいいじゃん普通にね、うん、でしょ、うん、いや仕事の人もいればいるじゃんね、休みもいるんだから、だって、うん、でしょ、うん、なんで自分目線なのってね、自己中だねこういう人は、うん、うん、そう、うん、なんかあれだね本当、うん、どうですか、うん、ナナちゃんを超えられないだからって、いや別に超えようと思ってないもんだって、別に、うん、ね、別に超えようと思ってないもん、うん、別になろうと思ってないし、だってそうね、目指してないもんだって私は、うん、ねえ、わかる、うん、ねえ、そう、張り合ってもないし、だってでしょ、うん、ねえ、そうです、うん、わかりました、うん、ねえ、ちょっといや、いろんなカラーがあるよね皆さん、うん、ね、もうみんなねバラバラだから、うん、得意分野もか、あのね、様々だから皆さんね、そうそう、うん、うん、ひーちゃん何公開されてない動画そのうち公開され、でも YouTube に上がってると思うよね、 YouTube に、うん、だからボンジョリに別になってんだ、別に目指してないってね、目指してない、うん、言って、うん、ナナちゃんを何目指してないとプロ意識がなくなっちゃうの、そうやって、うん、ね、あ、そういうことだから、そういうことなの、ね、うん、あ、ナナちゃんみたいな人を目指さないとってこと、うん、ね、アホみたいな意見、アホだもんだってこの人うん、またアホだもんだって皆さん、アホ、うん、そうアホを相手にしてんね、私、皆さん、うん、ね、暇だから、そう、うん、ね、うん、ちょっと退屈だから今、あのね、かまってるだけよ、ほんと。そう、うん、ね、皆さん。でしょ？ね、低レベルよ、皆さん。うん、ね、そう、うん、何かまってもらえていいなって、ほんと。どんだけかまちょババアなの、ほんと。ねえ、うん。うん、じゃあやればいいじゃん、あなたもね、悪いコメント。うん、あなたもすればいいじゃんね。かまってもらえるように、そういう風にね。ねえ、嫌なコメントすればいいじゃん。うん、ねえ、うん、でしょ、うん、かまってほしいんでしょ、ねえ、うん、やればいいじゃん、ほんと。ね、うん、そう。でしょ、あ、こんばんは。でも、その代わりでも嫌な人間になるけどね。うん、嫌な人間になると思うよ、皆さん。ね、うん、いや、こんなん帰ってくるに決まってんじゃん、この人でしょ。この人帰ってくるって、いずれね、皆さん。そう、うん、ね、うん、帰ってくる、うん、最近毎日こればっかりな、もうこういう人ばっかなのよ、うん、だから弁護士さんお願いしてるの分かるでしょ皆さん、そう、うん、ね、分かったでしょ、うん、ね、そう、うん、こういうコメント多いんですっていう風にスクショしてるわけよ、で送ってるわけ、
そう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 、うん、でしょ。待ってて皆さん、特定まで今急いでるから弁護士さんがね。うん、でもね、ふわっちの運営さんは開示すると思うよ、すぐに、うん、IP をね。そうそう、待っててください皆さん。そうそうね。うん、ね、弁護士さんも皆さんすごいいい弁護士さんだから今回、うん、ね、そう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 、うん、ね、いや、いろんな、なんとの、ね、ネットに詳しい弁護士さんだから皆さん今回はね、待っててください、ほんとね、うん、ほんと。でもリスナーさんも嫌でしょ、こんなの毎日毎日。うん、あ、匿名さんありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、すごい、これありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、わ、嬉しいわ、ありがとうございます、わあ嬉しいわね皆さん、もらいました、ありがとうございます、うわあすごいわ皆さん、すごいわね、ねえ、うん、よかったわね本当、そうそうそう、嬉しいわね、うん、どう、うん、ね、うん、どうですか、うん、ね、142号さんね、どうかしら、うん、ね、見てた、ね、イルカが飛んだやつ見た、うん、そうそう、うん、見てくれた、うん、どうですかねえ、うん、嫉妬、妬み、ね、いかがですか、うん、ね、そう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 、うん、ね、あのコメントからすっごい出てきてる感じするけどね、うん、ね、いや普段の人こんなコメント書かないもんね、だって、うん、書かない。あ、いいね、ありがとうございます。いや今までね開示はしたことないのよ、ただもうちょっと相談したのよ、ゆいさんにね、こういう風なコメント来てるっていうのよ、もう殺すっていう風にさ言われたのよ、私スーツケースにね入れて、まあ言ったらあったもんね、それはね、七夕の時ね、あの時あれでゆいさんに相談したのよ、こういう風なコメント来てるって言って、うん、ね、でしょ、でもう弁護士さんにそやりましょうみたいな。そう、もう、もうこれ以上荒れるんだったらもうちょっとね危ないと思うよみたいな、うん、何かあってからでは遅いしみたいな、うん、ね、もう今のうちに対処しときましょうっていう風に言われて、弁護士さんも紹介してくれて、もう弁護士さんから対処しましょうっていう風に言われたのよ、向こうの弁護士さんやりましょうって言われたのよ、うん、もう私ももういいかなと思ったんだよね、うん、いいかなと思ったんだけど抑止力にもなるからみたいな、うん、言われてね、それで、うん、ね、まあでもやっといた方がいいじゃないね、皆さん、うん、ね、ちょっとそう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 、でしょ、さあ皆さんね、いやあれは脅迫だし、私が女子女のお風呂入ってるとかっていう風なコメントあったじゃん、あれ女子風呂とか入ってるみたいなやつ、女子風呂とかも全部あれもね言いがかりよね、ほんと、うん、あれも営業妨害だしね皆さん、うん、ね、うん、だってそうでしょ、ね、
ねえ、虚偽だよ虚偽、皆さんねえ虚偽。うん、あ、ラブドリンクありがとうございます、ありがとうございます、ありがとう、ありがとうございます、ありがとう。ねえ、そうそう、リスナーさんもね、とりあえずまあもうちょっと待っててくださいね、今ね動き始めてるから皆さんね、ちょっと少し、そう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 、うん、ね、一応ね。でまあちょっと変なコメントがあったらちょっとお手数なんですけど流してもらえます、コメント、ちょっとね、気がついたらね、ちょっと流してもらえるとありがたいかなみたいな。あ、こんばんは、そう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 、うん、ね、見たくないでしょ、うん、ね、そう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 、うん、ね、そういうコメントね、うん、ね。さあ皆さんね、やっていきましょうかね、うん、で唇はね、あ、こんばんは、ここ赤ね、赤、うん、ね、赤、こういう風な感じでね、うん、ね、赤色をね、うん、赤です、うん、ね、こうして、うん、こうしてね、難しいのよ皆さん、え、難しいの、うん、ね、こうして、でも24時だもんね皆さん、うん、彼と会うのがね、ちょっと、うん、急がないと、うん、そうそう、相談があるんですって皆さん、相談が、うん、そうそう、うん、ねえ、だから言ってる、あ、もうあなた消えて、もうほんといいから、うん、そうそう、うん、ねえ、出てこないの、もう分かった、ねえ、うん、分かったかな、出てこないで、うん、ね、うん、そうそう、私が指揮官、うん、ね、うん、そうそう、どっか行けって言っても行かないんだよね、うん、そうそう、ね、うん、ほんと、うん、いや、どっか行けって言ってもね、行かないんだよ皆さん、ほんと、ね、そうなのよ、ずっとね、いるんだよこういう人って皆さん、うん、ねえ、あ、海ちゃんありがとう、パパンパンパンパパパンパンパンパパパンパンパ、どやさどやさどやさ、あ、KP ありがとう、ありがとう、流してくれて汚いコメント、ありがとうございます、ほんと、ありがとうございます、ねえ、ありがとうございます、こうじゃない、メイク合ってるよね、こういう感じよね、メイクバッチリバッチリ、ねえ、バッチリバッチリ、うん、でしょ、バッチリでしょ、バッチリバッチリ、そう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 、ねえ、口もこうじゃない、こうじゃない、ここもね、ここは白く塗ってあげるの、白く、うん、ね、あ、違ったっけ、うん、うん、はい、違う、ちょっとさちょ、あれ、皆さん、なんか違うね色が。あれ、うん、なんか違う、うん、ね、
違うよね。なんか違う。でもここら辺でも白いよね。ここは白で、うん、ね。大丈夫これで。うん。消しまーす。よいしょ。ね。よいしょ。これでしょ？うん。ね。こうして、こうしてね。うん、ね。こうして。あ、デパだった？顔怖いんだけど、ちょっとこれ。ちょっと顔怖くない？これ。ちょっとね。ちょっと顔怖いよ、ちょっと私。ほんと。顔怖い。ちょっと今日、やばくない？この顔。ちょっと、うなぎじゃないね、これ。うなぎ？これ。ほんと。顔怖っ。うん？怖くないこれ、ほんと。ねえ。うなぎ犬に見える皆さん、これ。でもこんなんじゃないうなぎ犬って。うん。歯がないのか、歯が。だ、歯を作ればいいのか。じゃあ、とりあえず。歯ね。